遠藤板金工業です。今年の冬は積雪が結構ありまして、雪止め金具が取れたですとか、屋根が落ちたとか、雨どいが落ちたとかですね、結構被害が出ております。修理するときはですね、火災保険が効きますので、保険屋さんにご確認の上、見積もりを業者さんにしてもらってください。保険である程度直せるはずでございます。以上です。